バロックワークスに先導されて戦いがどんどん広がってる。だけど止めるわ。まずはバロックワークスを倒しましょう。お姫様たちは来たみたい。諦めの悪い奴らだ。レザード、あの大砲を奪えりゃ俺が敵を一網打尽にしてやるのによ。話してる時間ももったいねえ。2秒で片付ける。数が多いな。こいつは苦労しそうだ。ゼロ、行きましょう。そうだな。ソドムを見下すのも飽きてきたところだ。
の手で逃がしません。ダブルスペザード、ダブルス、ダブルスペザード、ペザードスパーダ。ルフィさんたちは戦いを止めようとしているの。お願いだから協力して。この戦いの元凶はバロックワークスと社長のクロコダイルなのよ。そんな、だとしたら全体目標をバロックワークスに変更して、サーブルスペザード。社長命令、始末させてもらうぞ。みんな死になさい。サーブルス、レザードスパーダ。厄介そうな奴が来たじゃねえか。俺が相手する。サーブルス、無理、助かったぜ。仕方ねえ、もう片方は俺が引き受けた。サーブルスペッツ、随分。タチデュー、ドラー、チーソー、ドラー、チェレ、ドラ切れたぜ。まだ息があんのか。あんたの勝ちよ。殺しなさい。どうせアチシは組織に消される運命。何をグズグズしてんのよ。さっさととどめよ。いい勝負だった。もうそれ以上言葉はいらねえはずだぜ。ライバルとの友情の証、アチシ、アチシ泣かない。じゃあな。あ、とどめは刺すのかよ。おかしな体を持ってるじゃねえか。これはスパスパの実を食った全身刃物に打撃斬撃は効かん。なるほど、俺がお前に勝った。俺は鉄でも切れる男になってるぞ。レザードスパーダ、サーブルスペザード、サーブルスペザード、サーブルス、サーブルス、これ
で戦いの勢いが少しでも弱まれば。この場所が欲しければ死を覚悟しない。サーブルス、デザートスパーダ、サーブルスデザード、サーブルス。俺は今まで剣士と名乗る者に傷一つつけられた。お前の核は知らねえ。そういう思い出話をアルバムでもしまっときな。俺を誰だと思う。食ったらしい目だぜ。お互い様だ。安らかに死ね。あとは俺に本当に鉄を切るほどの実力があるかどうかだ。刀一本、俺の技を受け切れるとは思えねえが。いいんだ、もう受けねえ。覚悟あるか。上等。一刀に居合い、シシソンソン。アトミックスパート。礼を言う。俺はまだまだ強くなれる。ソンソン。抵抗じゃ無駄だ。どうせこの広場は4時半に吹き飛んじまう。お前らみてえのもまとめて吹き飛ばすために、ある場所からここを砲撃する予定なんだよ。あの男ならやってもおかしくない。砲撃手を探して砲撃を止めなきゃ。デザートスパーダ、サーブルス。砲撃するなら高い位置からのはずだ。高い建物の近くに怪しい奴がいねえか探すぞ。サーブの命令。念には念を。今すぐ砲撃手の場所を教えろ。ここから見える建物の中じゃねえかと。おい、怪しい奴がいたぞ。こっちだ。攻撃手はどこにいるの？答えて！一番高い建物の上だって聞いたぞ。あの男、もしかして砲撃手じゃない？サーブルス・ペザード。
デクシの場所を教えてくれよ。貴様らだって何度も目にしてるよ。そういう場所だよ。攻撃されたらあなたたちも死ぬのよ。場所を教えて。階段を登らなきゃならねえ高いところだぜ。サーブスを取ら。手間かけさせてんじゃねえ。砲撃手はどこだ。砲台を置けるような場所を考えれば分かるんじゃねえかと。おい、ここに怪しい奴がいるぞ。サーブルス。邪魔しない、殺しかねないわ。そこまでだ。サーブルス。行くわ。サーブルス。頑張って。おっと、砲撃士の場所を教えなさいよ。貴様らだって何度も目にしてる。そういう場所だよ。デザートゲント。思ったよりやるね。今引いてあげる。おいおい。この広場を狙ってる砲撃士ってのはどこにいる。一番高い建物の上だって聞いたぞ。わかった。あそこ以外考えられない。何度も見ていたはずなのに盲点だった。砲撃士は間違いなくあの時計台の中にいるわ。デザートスパーダ。
俺を誰だと思ってやがる。おいおい、デザートスパーだ。無駄だ。さあ、やった、よかった。ハハハハ。